こんにちは。手で芸をするコミーです。手芸の合間にポケモン GO、 めっちゃ久しぶりのアップとなりました。すごい前のもの、これは全然前のやつです。取りためるってほど中身があるものではないけど、だいぶ前にやったものをこうちょっとずつ組み合わせている感じです。はい。皆さんポケ活してますか？はい、これはね、大発見で神王の石も出ましたね。そして出ました、ファイヤー。はい、ファイヤーなかったんですよね。だからこれ撮った時、動画アップしたいなと思ったんだけど、全然時間数が足りないというか、データが全然なくて、アップできなかったんですよ。はい、やっとアップできた。本当にここのところはちょっとね、めんどくさい事務作業があって、全く自分に余裕がなくてポケモン GO を開かない日もありました。はい、なのでなんかスタートの画面が変わっていたこともあーっていう感じ、そんなぐらい全然遠ざかっていた感じですね。イベントもやってたんですね。本当に把握できてないんですよ、全く。だから新しいレイドももちろんやってないし、はい、やりに行きたいですね。はい、だからフィールドリサーチもね、もう全然です。で、やらないからっていうのもあるけど、ね、月曜日になるといただけるリワード、そのおかげで道具箱はめちゃめちゃいっぱいになっていて、ポケストップを回せないんですよ。だからフィールドリサーチがないないんですよね。なんとかせねばっていう感じです。で、これ、なんだこれって思って撮ったんですけど、なんかこの間それは載せてないけど、人影の進化バージョンも、野生で見ました。今動画で出てなかったですよね。前にアップしたのかな。なんかそういうのもあるんですね。まあ時々見かけることはあるけど、これは初めて見たなと思って。これ家で出たのかなね。面白いと思って、なんかね、このままポケモン GO は終わってしまうのではないかみたいな、感じも あったんですよ。開かない日々がね、なんかこうやって飽きていくのかもしれないなってちょっと思ったりしたんですけど、まあ、新しい画面になったっていうこともちょっとあって思えました。あとね、まあこれから出てきますけど、うまい具合になってんだなーっていうのを感じたんです。最後の今日の動画の最後に出てきますけど、モチベーションがね、上がるように、こう時々上がるように、そんなようになんて仕組まれてるってわけじゃないんだろうけど、なんかそういう流れを感じました。だから今のタイミングでやめることはないと思います。まあ、またいつ飽きるかはちょっとわかんないですけど、はい。で、そう、ポケモンボックスっていうんでしたっけ、そこも全然整理されてなくてもういっぱいになってしまっていたから、フィールドリサーチのポケモンゲットもできなくて、なんかそんなぐらいもう適当になっていました。はいね、やってないっていうのはこういうことだなみたいなのを感じています。最近私もだから離れていたので、
何か情報があったら教えてください。ポケモン GO の動画ももちろん見てないので、本当に乗り遅れています、確実に今はい、情報を取り戻さないといけないなと思っていたりします。はい、そして昨日の月曜日、なんと卵をセットもしてないというねとんでもない、はい、離れよう、はい、そして最後にやっとレベルがアップしてモチベーション戻ってきましたということで、おしまいです。お疲れ様でした。